い、こんにちは、ゆかりチャンネルです。今日はアミトークやっていきたいと思います。で、今回ちょっとお願いしたいことがあって、今回初めてのね、質問コーナーをやっていきたいと思います。今回のこの動画のコメント欄に質問内容を入れていただけると嬉しいです。どんなことでも構わないです。答えれる範囲でちょっと答えて楽しく動画を今度撮っていきたいなと思うので、そちらの方もよろしくお願いします。で、今回は、買ったものと編んだものと編んでいるものを紹介していきます。この子たちはちょっと置いて、ですね、購入したもの、こちら、そう、念願のモンディムを買いました。なんかすごい可愛い糸、この柄の出方がとても可愛い。で、この下半身の女性の絵ね、普通だったらんって思うようなイラストなんですけど、なぜかこれも可愛く見えてきてしまいますね。はい、私が買ったカラーは202番です。こちらジャンコードですね。ポルトガルの糸なのかな、メイドインポルトガルって書いてあります。で、触った感じ、まあ、正直に言うとなんかこっちのね、オパールに比べたら全然ゴワッとしてます。硬いイメージですね。だけど編んだ後洗ったらどうなるか、ちょっとまだ私もね、編んでる途中なのでわからないんですが、糸もねちょっとゴワッとしてるせいか、ちょっとオパールの糸より太く感じます。まあ、今これ糸つながっててもうすでに編んでるんですけども、はい、まずこちらのモンディムですね。そして買っちゃいました、ラブストーリー。もう今回は厳選して好きな色だけを買いました。この3色です。そう、はい、こちらジャンコードです。で、色番が7915番、そして柄の出方はこんな感じ。次がこのちょっとピンクとベージュがかった色の、こちらがジャンコード、色番は7914です。で、柄の出方はねこんな感じですね。はい、そして青系です。こういう色結構好きなんですけど買っちゃいました。はい、こちらジャンコード、そしてこちら色番です。これがね、柄の出方ですね。はい、今回はメルカリで購入させていただきました。こんな感じ。これがね、意外になんかかわいい、このプロポーズの絵のやつ。はい、そして買ったもの、最近買ったものこちらです。両開きほつれ止めの細い方で、クローバーさんから出てますね。2号から8号対応のジャンコードはこちらで、今までねこういうのを使ってたんです。なんかそう、なんでこれを買ったかっていうと、これ1個出してみるんですけど、これってこっちからこう休み目をするとね、こう閉じるじゃないですか。で、こう逆にぐるっと糸はくるんだけど、こっちからは休み目取れないんですね。もうこっちから入れたらこっちから拾い直すしかできなくて、これがなんかねすごい不便だなと思って、なんか調べたらね、両方開くのがあるって。あれ、どうやって開けんのこれ。休めてる目を両側の、そう、両側のキャップが外れる。ほつれ止めの針はそのまま剥ぎ合わせにも使えます。棒針に移し直す手間がありません。
ことです。こうやって引っ張るとここがこう外れるんですね。だけどこっちだけじゃなくて、あ、ゴムなんだね。こっちも外れるんです、こういう風に。だからどっちからでも編み始めれるっていうのがいいなと思って買いました。そんで編み針になってるからこのまま編むこともできるそうです。これがね、いくらだったかな、4、500円だったと思うんだけど、どこも売り切れで、東海さんも売り切れだったし、はい、これの説明また後でしますね。で、今編んでるものはこのモンディムと、この昔買ったノビータのムーミンの 50g の白いやつ、オフホワイトみたいな色なんだけど、これとあとこれは多分ね、アメリーだと思うんだけど、アメリーの残り糸で今編んでいます。でね、なんかね、これがちょっと太かったみたいで、そう、今編んでますよ。ここまで来ました。なんかね、シャンエヌさんだったかな、なんかフリルの編み始めのやつが載っていて、ちょっと履き口をフリルっぽくしたいって私も思ったので、こんな感じでね、作り目がすごい多かったんだけど、大変だったんだけど、こういったフリルの履き口にしてみました。だからこのフリルの履き口はノビータのホワイトを使って、でここからこの4段を色を黄色にして、2回分ね、なんかここの裏の目とこう一緒に表編みするみたいな感じだったんだけど、これが私できなくて、なんかすごい編みにくくて、結局4段でこの黄色をやめてしまった。コツがあるのかな、なんかね、このこう編んでるから、そうそう、このね白い目と一緒に拾って、ここが多分ねタックになるんですよ、こういう風に。それがやりにくくてできなくて、もう諦めて黄色の4段にして、あとはもうモンディムで編みました。で、そしてこっちのね、かかと、もうここからはちょっと勝手に変えちゃったんですけど、なんか最近ちょっとね、靴下を勉強しようと思って、ノートに取りながらね、他の方、 YouTuber の方、伊藤作チャンネルさんのジャーマンショートロードイツ式引き返し編みというのを練習したくて、今私は幸せの靴下、マルティナさんの靴下でかかとをずっと編んでるんですけど、これだったらね、履き口からでもつま先からでもどっちでもできますってお返事いただいたんです。ありがとうございます。で、初めてやってみたの、それジャーマンショートローってやつね。こっちから来て色変えして、ノビータのオフホワイトにして、こんなんでいいの、こんな風、私なんか間違ってるかなと思って、分かんなくて、こういう風になるもんなのかな。初めて編んだので、このかかと、まあそれでぐるっと編んできて、またモンディムの202番に色変えをして、今ぐるぐる編んでる途中ですね。これチャンエヌさん、確かね、ここがね、このなんかガーターじゃないよ、ストライプみたいな柄になってて、ちょっと引き締まってて、あ、ここがちょっとぶっかくなっちゃうのかなと思って、履いたら私はちょうどいいんですけども、こんな感じ、かわいいよね、このフリルかわいいと思う。ちょっと糸が太かったからさ、ごついレースなんだけど、うん、編めたよ、これも頑張った。そして、そう、今ずっとね、かかと終わって、つま先の5センチ分残した長さまでこう編んでいってます。こんな感じ、この色がかわいい、なんかさ、かわいいの、この色、なんか夕焼けの海っぽい、
あと何、台風が来る前にこういう色の空になりません、オレンジみたいね、すごい綺麗だよねこのグラデーションが。はい、でそうだね、であとつま先を何色でやろうかなって感じ。この黄色が先っちょに来るか白にするかちょっと悩んでます。はい、今編んでいるのはそんな感じで、まあ、これはしまって、そしてそうインスタグラムでもアップしてるんですけど、つつべやちゃんです。かわいいでしょこれ。なんかね、編み上げたらなんか外の風にこの子を連れ出して風に当ててあげましょうみたいなね、そういうなんか言葉が載ってるんです。そうで、このねこれを買った理由が、なんか体の部分で休み目をしたりするときに、今までこれをこう使ってたんだけど、こっちぐるぐる編んで戻ってくるときに拾いたいと思ったらこれ拾えなくて、で言われるがままやってるから、最初から分かった方向でこれを入れればいいんだけど、もう文章パターン見ながら、ね、順番に追ってやってるだけなので、一個ずつこうマスキングテープでずらしながら今どこ編んでるって自分で印しながらやってるから、そうだからこっちだったら通した、あ邪魔かな長いから、これ短いのも出るといいのね。クロバーさんもしかして編みにくいかな、ちょっとやってみないと分かんないんだけど、とにかくこれがやりにくかったので、へいへいへい、はい、この子ね、この子は目をね刺繍にしたし、そうセーターもこれは普通に編んで、あそれこれも載ってんですよ、つつべやの日本語バージョンの最後の方にケーブル編みのセーターと、とストライプみたいになるセーターと普通のセーターが載ってて、まあオパールケイトだったら柄も出るし、普通のセーターでこの子は編みました。残り糸で編んでます。着れるのかなと思った、無理やり着せたね。そうかわいい、綿の入れ具合難しいけど、顔もちょっと入れればよかったね。この子の方は目はね刺し目を使ってます。こんな感じよ、なんか合ってんのかわかんないけど変な風になってるとこもあるね。まあ目数多少違っても完成することに意義があるというか、まあね、何個かやってるうちにコツもつかんでくると思うので、そうかぎ針の編みぐるみの時もそうだったように、だんだんね自分なりにアレンジもできるようになってくるから、でここはね耳も手の先も足の先も尻尾もみんなメリヤスハギって書いてあったんですね。だけどもうこんなちっちゃい耳の先メリヤスハギしなくていいなって私思ったので、手の先もだからこの子はもうその少ない目数をね、とじ針に通して絞って2周ぐらいして中で糸処理してる、別に大差ないもんほら。でもねこの子はもうこういう風に残った目、確か8目ぐらいだったと思うけど、ね、くるっとねとじ針でね絞りました。で足先だけはこう見える部分だからこう、ね、目数もその前の目数もまあまああるので、ここはメリヤスハゲにしました。でもうまく いってるかわからないけどね。あとここね、ここメリヤスハゲにしました。なんか間違ってるとこもあると思うけど、まあ、まあまあできてるんじゃないでしょうかね。であとはこの子にねお洋服着せてあげたいなと思います。で帽子も耳開きのちゃんと耳が出るようにそのお帽子の編み方もついてて、それもねやったんだけどね、
似合わなすぎて、この子がこっちか、この子なんかおかしいと思って、なんだろうねやめちゃった編んだのに捨てちゃったポイって感じ、気に入らないポイって感じ。まあまたね、時間があったら、まあ、帽子よりマフラーとかのがいいかもな、可愛いかもしれない。うん。でこの子はうちのねアメリーのベージュアイブトで編みました。こっちの方が大きくなったね。これちょっと安くなってて400円ぐらいで買えたので、この子はこれで編んで、これは浜中さんの中細純毛毛糸かな、中細毛糸とかなんかで編んだから、うん、ちょっと小さいのか綿の加減なのかわかんないですけどね。はい、かわいい。これもね、なんかぼちぼちやるのにはいいかなと思って編んでいます。それで今はこちらを編んでますね。モンディもね、初めて買った。あとね、欲しい毛糸ある、アリゼ。アリゼも触ったことないから、アリゼも編んでみたい。アリゼとなんとかドール、ドゥドールフン、なんだかな、すぐ名前忘れるね。アリゼとなんだったっけ、なんかフクロウのかまどさん、すごい毛糸私が編んでてすごい気に入ってる、いい毛糸はこれですっていうのに載ってた毛糸で、私もずっと気になってる毛糸があって、それも編んでみたい。なんか、あ、一応編んではいるんだよ、編んではいるんだけど毛糸が減らないなんてまあ買ってるからなんだけど、これなんかな、これが100g か、 100g ポリエス、ほう、なん、ん、 100% ウール、読めないな。モンデムね、モンデムかわいいね。最近はさ、前は自分がパートしてて、パートの話してても子供たちって仕事したことないから、その仕事の話してもへーって感じなんだけど、最近子供たちもねバイトするようになって、まあその接客でいろんなお客さん来るじゃないですか、レジやっててもね。私はまあ商品出しが多いんだけど、だこんなお客さん来たよとか話すことが増えて、で息子が言ってたのはね、この間はね、なんかペイペイ使え、前は使えたって言って、なんかすごい激おこで、で使えませんって息子が言っても、なんかもう聞く耳持たないっていうか、そういうなんか暴れん坊なおじさんが来たみたいで、そうしたら結局ね、なんかすごいカウンターとか蹴り出して、で店長が来て、使えたのになんで使えねえんだって感じで怒り出しちゃったみたいで、でなんかそういうお客さんいるよねって喋ってたけど、結局なんか警察沙汰になっちゃったみたいで、警察呼んだらおとなしく帰ったらしいんですけど何って感じだよね。私もなんかそういう経験あって、そうちょうどコロナでもう私100均で働いてるんで、そのウエッティとかマスクが本当に入ってこない時期あったじゃないですか。で、まあ、発注もしてるので、その発注数、その100均でもね、やっぱ物がない時は発注制限がかかってて、このウエッティ除菌のウエッティに対しては段ボール1箱しか取れませんよとか、マスクはこの柄のやつは1個しか取れませんよとか、マスクなんて入ってくればラッキーって感じだったからね、あの頃。
で1ケースしか入ってこないから出したらもう待ってるわけですよね、お客さんも。でバーって買われちゃうから、その後から来た男のねお客さんにいつ来てもないとか言ってキレられて、で入ってくるんですけど1ケースしか入ってこないから、申し訳ないですけどすぐ売り切れてしまいますって言って、でお客さんが買う方も制限がもう1個、お客様1人1個とかご家族で1個とか言って決まってて、もう決めないと1人の人が1ケースごと買ってちゃうんですよ。だからやっぱりお店側としてみんなに行き渡るように各家庭どの種類か1つですみたいな、マスクもね1ケースだけですとか1袋だけですとかになってて、したらもうね激怒ですよ。もう怖くて、私販売しててなんかいつ来ても入ってねえじゃねえかとか言って、その在庫が入ってる下に引き出しがあるんですけど、そこをねなんか蹴ってくるんですよ、ガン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 って。もうね怖いよ本当に。で100均って多分ほぼねバイトしかいないから、店長とかねそういう人が毎回100均のお店にいるわけじゃなくて、もうなんか誰に行ったらいいのと思って、怖いなと思って、すいませんって平謝りするしかなくて、私が悪いのと思いながら、でもそういう時ってもう謝らないとなんか興奮が収まらないっていうかね、向こうのもう蹴ったところでさね、ビスケットの歌みたいにね叩いたらポンって出てくるわけじゃないから、ないんですよ、クッキーじゃないんだから。ポケットを叩くとビスケットが増えるって、増えませんよ、引き出し蹴っても。そう、なんか愉快なお客さんならいいんですけどね、怖いお客さんもいます。でこの前はなんかおばあちゃんが来て、その布団ばさみね、大きいあの布団を挟むための挟む布団ばさみをこないだ買ったけど落としただけでこのバネが取れて壊れたって言って、交換してくださいって来て、私大概は交換してあげるんですけど、なんかんって思って、ちょっとねその布団ばさみの上の方のプラスチックの部分が劣化してて色あせてるっていうの、日に焼けて、ですいませんレシート、こちらで買ったレシートお持ちですかって言ったら、そんなものはないとか言って言われて、うーんと思って、でも今もうそのうちにある、ね、布団ばさみの商品じゃない商品で物も違うんですよ。でもなんか明らかになんかおかしいなと思って、すいませんって言って布団ばさみの方に案内して、今うちにあるのはこれだから、この商品は取り扱ってないからうちの商品じゃないんじゃないですかって言っても、もうさ引かないよね、引かなくて、だったらもう壊れちゃってるから直してとか言われて、そのバネ挟まってたバネが落ちただけで取れたんだから直してよとか言われて、もう私修理屋かと思って、でも直せるんだったら直してあげようと思って、まあ、10分ぐらい、ね、かかってバネを無理やりそこに入れ込んで直ったんですけど、なんかさ物を大切にするのと、そうなんかクレームを言ってそれをタダで交換してもらうっていうのはなんか違う気がして、なんかモヤモヤしました。もうその人にとってはその100円はね、大切にしてる布団ばさみでただバネが外れてるだけで他はどうもなってないから直してくれ、もったいないとかって感じで、なんかモヤモヤすると思って、まあ、直して、まあ、納得して帰っていったんだけど、なんか新手のクレーマーだなと思って、だってうちの商品で買ってうちの商品かわからないんだよ、だってうちにない商品だし、
しかもさ、その 何年か使った感じの布団ばさみをさ、なんか交換してほしいなんて、その、ね、大切にするのとそこは違うくないかなと思って、まあいろんなお客さんがいますよね、ほんと。そうで、なんか契約更新もあって1年に1回、まあ結局その愛知県の最低賃金というか全国最低賃金が今回10月から上がるってことでね、わー嬉しいって感じなんだけど、なんかね、それもなんか納得いかないっていうか、その会社的に、まあ、愛知県はプラス41円上がるんですよ。で、会社的に見込んでたのは30円しか見込んでなかったから、41円も上がると思わなかったって感じで、じゃあどういう契約内容になったかっていうと、時給はその41円アップですよね。なんだけど、あの、その上がった分じゃないけど、まあ、上がったからっていう言い方はしなかった、売り上げがそこまでないからどっかで人件費を下げなきゃいけないっていう理由だったんだけど、なんていうのかな、その1週間で働くのが例えば15時間だとしたら、その中のどっかの曜日を1時間減らしてくださいっていう契約内容だったのね。で、なんかそれって違くないと思ってなんか物価が高くなったから、ね、国としてはその支援もあってね、最低賃金を上げてくれるんだけど、その中小企業っていうか会社側はその人件費ほど儲かってないっていうか、儲かってないのに人件費っていうその雑費が増える、雑費って嫌な言い方だね、一生懸命働いてるのに。そうだからさ、結局のところ上がってないんだよね5時間働いて40円アップだったら、だいたい1日に200円ぐらい上がるんだけど、だけど1時間減らすってことは、例えば時給が1026円か7円か、愛知県の最低賃金がそれだとしたら、マイナスになってるんですよ私たちね。なんか勤務時間減らされてるから結局一緒だし、かといって多くもらったらその扶養から外れてしまうから、なんか結局収入的にはいくら上がっても変わらなくなるのかなって思ってます。皆さんの会社どうですかね、パートさん行ってる方とかそういうことってあるのかな。まあ、嫌なら辞めろって感じになっちゃうもんね、結局。なんかね、そういう狭間で働いてる主婦の人、本当に全然手取り増えないし、惹かれるものが多すぎる。そう、税金もさ、なんかいろいろ惹かれてさ、いろいろ引かれてもさ、そのあ、こんだけ税金払っててもこんだけのことしてもらってるしねっていう、なんていうの、目に見えるなんか補助じゃないけどあればいいけど、結局なんだかわからないものに使われちゃってて、なんか自分たちの生活に何が潤ってきてるのかって、老後がじゃあ安心かって言ったらそうでもないし、ああ、まあそんな暗い話はさておき、娘がね推し活をしてるんだけど、なんかどっか遠征に行くからって言って京都まで行くんですけど、なんかついてくことになって、でまあ別行動、現地では別行動になるので、どこ回ろうかなっていろいろ手芸店検索してました、京都の。
こちちょっとね、なんか Vlog 的なものを撮ってこようかなと思ってるので、じゃあお楽しみに待っていてください。ちゃんと撮れるかな、すごい暑いような気がするけど。で、私あんまりさ目が良くないから、すごい遠くのものとかも見にくいし、ちょっとまだね歪んで見えたりするから、その何、看板とかがはっきり近くまで行かないとね、見にくいっていうか、特に知らない場所だとどっちに行ったらどっち方向なのかも分かんないから、すごい今下調べして地図を手書きで書いたりしてます。携帯もね使いこなせないから、どっち行ったらどの線があってとか、駅の周辺ではこれがあってとか、まあ離れて別行動する時間が多分 5,6 時間だから、ああ水族館が近くにあるのかと思って水族館も行きたいとかね、いろいろ考えてるので Vlog 撮ってきますね。また何 か買わないようにとは思ってますが、買っちゃうかもしれない、まあ買っちゃいますね。ちょっと一人で行動するか不安だけど、不安なんだけど楽しみ。Vlog 久しぶりに撮るね、 Vlog も。そういえばマルティナさんの催事名古屋がなかったですね今年。あ、名古屋来ないと思って、1年おきなのかな名古屋、楽しみにしてたのに。また来年会ったら行くことにします。あと大阪か、大阪はあるんだよな、悩んじゃうね。マルティナさん名古屋飛ばさないで、名古屋もやってほしいです。はい、だいぶ進んできたね。よし、何センチになったかな、つま先から今15センチぐらいか、でこれにつま先分5センチ足すから今20ぐらいだから、あと3センチか何か編んでいきます。なんか暑いのに毛糸触ってる、なんか手が汗ばんでる。はい、では今日はこの辺で編みトーク終わります。そう、最初の方にもお話ししましたが、何か質問やこんなもの編んでるよとかありましたらコメント欄で募集していますので、どうぞお願いいたします。では最後までご視聴いただきありがとうございました。ゆうかりチャンネルでした。バイチャー。